さあ始まりました神保町先輩後輩トーク。さあこちらはですね、神保町所属メンバーの先輩と後輩2組でトークしていこうという企画で、あまり深く関わったことがない2組でトークして仲を深めていこうというコーナーでございます。はい、本日は私たち11月のリサと、はい、キャラメル文庫です。お願いします。あ、そういうのがあるん、いつも自己紹介の。あ、全然なかったね。とりあえずやってみたい。あるやつのキャラメル文庫は分からんよな。キャラメル文庫は本当に関わりがない。正直前のコンビからで知ってるのがシラガぐらい。あ、ですよね。一歩出遅れてるから頑張れよ。なんで嫌な。嫌な。嫌な感じなの。この感じでそうなんですよ。きついかもな。びっくりするぐらい。ちょっとでも下を見たい。せっかくやったら個人個人もちょっとなんかそうね。個人名ぐらい言ってこうか。はい。キャラメル袋白髪です。よろしくお願いします。はい、白髪ね。キャラメル袋の山本良二です。お願いします。山本良二。はい。加藤美優です。お願いします。加藤美優です。はい。大森です。はい。マムです。はい。あ、俺らも言うやん。いや、お前なめんの、誰も知らんぞ、俺らのことな。いや、俺らも知らんけど、もちろん。この流れで言うの恥ずかしい。そうなんですよ。みんな、同世代ですね、僕たち。え、そうなんですね。93、94、96やから、俺らが間の95年生まれ。あ、ほんまやな。りょうじさんと同じ学年ですか。あ、そうだ。はい、同じです。こんな若々。確かに全然違うやん。12歳やん。12歳じゃない。12歳やろ。めちゃくちゃ27歳。童顔そうすぎるって。いいよ。そんな嘘や。いや、ちょっと怖いですもん。なんか、あ、同級生の怖い人たちだなって思ってます。そう、俺らが、はい、結構そうやって思われるの芸歴のせいなのよ。そうそう、俺らも9年目やからね。そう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 、もう9年もね、くすぶってるから。いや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 。え、みんなは同期？あ、ここが同期で一期下です。そう、はい。誰と同期、ここ2人は。僕らナイチンゲルダンスとか。あ、22期です。あ、軟水とか。はい、そこか、そこか。あ、なるほどね。と20です。軟水にその11月のリソさん、どんな感じの人って聞いたら、ゴロツキって言ってました。怖っ。ゴロツキじゃないやん。そんなことないよな。いや、で俺もだからその、まあ、軟水が同期って知ってたから、はい、キャラメル文庫ってどんなコーラなんて聞いたら、はい、大川内がちっちゃい声で白髪ってだけ言って去っていった。俺らも怖い。情報が白髪って。そう、俺らがそれゴロつきタイプの怖いとしたら、お前ら毒使いやから。白髪だけどどっか行ったから。特殊能力で、みゆちゃんが23期です。3期、はい、23期。誰と同期や。ヨネダとか。ああ、はい、一緒に住んでるんですけど、ヨネダ。いや、そうなん、そうなんや。はい、愛ちゃんと一緒に住んでるの。住んでます。犬、あ、猫と愛ちゃんと3人で。犬と猫は愛してないです。そうなんや。一緒に住んでるんや。はい、なんかさ、洗濯物とかさ、生地の量愛ちゃんの倍ぐらいあるやん。まあ、洗剤とか一緒に割り貸してんの。カチカチなんで、もう全部。あ、そうなんや。はい、もうなんかないです。やっぱ1個目の質問、なんか嫌な質問。ルームシェアのする時の生地の多さの。いや、でも俺らも、あの、俺はもう今一人暮らしだけど、この間まで夢っちと上田と住んでたんですよ、うん、はい、3人で。でもこれ奇跡的に3人ともほぼ体重が同じで、服のサイズも全員一緒やったんで、その洗剤の量はちょうど一緒やった。全員で服回せんのやから。全これとかもゆめっちにもらったやつやから、サイズがもう全部一緒やから、そういうのあったから、愛ちゃんってなんかそう喧嘩なんですよなと。なんもないです。まあ、食べる量だけもう愛ちゃんはそんな変わんないんで、意外と。え、いっぱい食べるとかじゃないから、別に全部割り勘とか。そうなんや。愛ちゃんはじゃああれか、ずっと食べるタイプの。あ、そう、ずっと食べてます。あ、なるほどね。量じゃなくて上田と一緒のタイプや。そうや、いいですね。この3人は仲はいいの。確かに。だからどうやって仲良くはなさそうやなっていう。もともとここが同期なので、うん、その活動してない時期にちょうどその僕もピュートの村田と一緒に住んでて、はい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 、じゃ白髪さんとかはって言われて、うん、いや、さすがにないなって思ったんですけど。さすがにっていうほど花から選択肢に入ってない。入ってなかったんですけど、ちょっとでもネタちょっと面白いかもなと、そのなんか冴えない奴らのコントみたいなのができるかもしれないなと思って、ちょっと声かけてみようと思って声かけて、そしたらなんかその白髪さん側からちょっと話しときゃいけないことがあってみたいな。え、タトゥーやん。怖いと思ったんですけど、そのミミタンの後輩なんですけど、その白髪さんにちょっと僕を誘おうか
相談してたみたいな。そう、まあ、ちょっと前になんか一緒に食べた時に誰かと組まないのって言われて、ネタかける男の人がいいみたいな、うん、で領事はみたいな感じで言われて、ああ、ありかもねって話をしてた時、すぐ直近だった、1週間前とかにやってたんで、あ、やばいと思って。まずこの2人で飯食ってた。あ、まあ、みんなで2人は無理なんで、みんなで。いや、なんで聞いたかったのかな今のなんかちょっと気になりますよ。みんなで。何がですかこの2人で飯食ってたって、全然女の子でした。どこで飯食うんかなっていうのがまず気になるところ。あ、なんかちょっとおしゃれな中華屋さんですよ。その何やろおしゃれどこやねおしゃれな中華屋さん一緒に連れて行ってください。おしゃれな中華屋さん言うんで中華屋におしゃれな中華屋さん言って、あ、それで誘って、その時になんか、まあ、好きな、あの、なんかそう、友達の好きな人に告られたみたいな、うんうんうん、その感覚じゃないですか、言っちゃえば。そう、もう言われてるんで、行事もありかなみたいな言われてるんで、これは言っとかないとなんか変な三角関係になっちゃうから、うん、そのちゃんと言おうと思って説明したんですよ。ミミタンもその領事を狙ってるよって、うん、あ、どっち取るのって、どうすんのって、うん、で僕もミミタンと2人はないなって思ってたんで、うん、まあ、そうなんよ。その白田さんと2人でやるつもりで話していってたんですけど、うん、これちょっと2人きついなってなってきて、うん、あと1人、その誰が正義かわからなくなるんで、この2人で喋ってると、話聞いてたらどっちも2人は嫌やってなんの、なんかよ、それでようまとまってる。だから逆に均衡が取れてる。そうです。なるほど。ちょうど3人だったらいけるって。え、じゃあもう2人でおるときとかめっちゃ喋らへんのじゃん、2人きりのときとか。あ、でも全然喋りました。それは大丈夫なんや。白髪のちなみにどこがいい、嫌というか、あの、本当に嫌なのは、その飲食店とかで、うん、その注文するときにすいませんって言うじゃないですか、うん、そので来ないときあるじゃないですか。あるね、あるある。そのずっとこうやってあるんですよ。うわそのなんかもうずっと本当にボケとかじゃなく本気でこうやってずっと待ってるんですよ。人間の目でやろ。なんかうわちょっと嫌だなってなって、まあ、それはもう芸人じゃなくて人間的にそれはちょっと やめてって言うと、そのおか、え、何がおかしいのみたいになるんで、どっちが正しいか分かんなくなっちゃうと思って。おかしくないですよね、分かりやすい。お、目いってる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 。分かる分かる。じゃあミミタンはなんで2人嫌やった。ミミタンはちょっと女の子すぎませんか。ああ確かに。ミミタンなんて確かに女芸人におらんタイプ。確かに。言われますね。女性らしい女性。普通に結婚してやるね。うん、だってもう普通、彼氏がおんの今。いないんですよ。じゃあもう。じゃあもう。じゃあもう。え、おめでとう。怖いですよ。俺は止めへんけど、ね。いやいや、止めてくださいって。俺その、なんか恋愛関係の話だからちょっと一個、後輩から、うん、白髪のなんか情報みたいな、うん、なんか後輩の誰やったか、あの天気ちゃん、天気キッズ、はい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 、天気さん、はい、から聞いたのが、なんか白髪がなんかその好きな人、この人がタイプですっていうのタイプを聞くらしい、うん、それの真逆に言っちゃうらしい。あ、そうなんですね。例えばその人が清潔感の人が好きって言ったら不潔になっていったり、痩せてる人が好きって言ったら太っていったりしちゃうらしい、うん。そんな怖いことってなんで起きるの？タイプの人によって、いや、なんかめちゃくちゃ好きすぎるから、うん、もしこれでなんかちょっと頑張ったりとか、うん、頑張ったりとか、そのタイプによってんのに無理だったら、本当に中身の面が無理じゃないですか。うん、中身の面で、うん、そう嫌われてるとか、そのもう絶対に無理ってことが確定するから、もう全然違うところまで離れちゃえば無理で当たり前だから。わかります？今言ってるの。全然わからない。全然。その。あ、そのなんかタイプとかじゃなくて中身で勝負したいってこと？いや、中身で勝負するというか、そのなんか勝てたからちょっと諦めてて、はい、もう無理だと思ってるんで、どうせ疲れないと思ってるんで、期待するぐらいだったらもう絶対にない方に行っちゃえば、はい、もうありえないまで行っちゃえば諦めがつくんじゃないかと思っちゃうんですよ。その、分からんね。分かんないですけど、いっぱい聞いて。知らん。チューとかしたことあるの？あのノリでやらされるんですよ。それいじめみたいな格好で。ノリで幸せな思い出やから。キスしたから、ね。楽しいね。楽しい思い出。楽しかったですよ。こうキスした盛り上がって。うわーってなったから。誰とキスしたっけ、ために。いや、結構同期結構言ってるんだ。同期結構言ってんだ。同期の唇は結構言ってる気がします。おるんやな、やっぱその各期に一人。確かにノリでな。上だやし、俺らは。俺ら上だよ。上田は全裸で走り回るから、うん、あれはね、普通に現行犯やからな。
いや、警察がもし来てたら、ね、来てたら、でもその、まあ、あれって現行犯じゃないと捕まえられへんから、うん、今のこの証言だけだと捕まえられへんから言っても大丈夫なんやけど。そうなんや。でも俺はもう正直、こま、ここ2人は俺見たことあるし、劇場でも。まあ、ミミタンが、今何年目やったっけ？今5年目。5年目、どこに潜伏してたの？確かに。ミミタンがどこにおったの？でもピンで最初無限で出てて、うん、そっから途中から神保町花月。はいはいはい、お芝居の、はい。お芝居やってて、で、ここに組んで活動始めた感じなんで。なるほどね。はい。どっかにはいたんです、ずっと。でま、マジで紛れるみたいで。あ確かに。確かに楽屋におってたとしても。さっきなんか犬だって言って、そうです。ネタの犬、はい。なんかこうやって。で、そう、はい。それ普通人形やんな。あ、人形、人形です。生きてない。でも、ほぼ生きてる。生きてない。ほぼ、ほぼってことは、ほぼ死んでるってことだ。でも俺それ見て、俺やばいやつ読んだかも、今日って思って。みんな帰って楽屋やるやつ。キャラメル文庫、本当に、本当に関わりがないから読んで。そうなんですね。なんかそう、見渡して。後輩のあの所属芸人時代、はい、一番分からへんかったからね。いつ上がってきたかも分からんければライブもあんま好調じゃないから。この間上がったばっかりなんだ。あ、そうなんや。でこれ動画上がってる時はあれやけど今からグランプリやもんな。そうですね。そうや。うわ怖い。俺らも落ちる可能性あるしな。あるか。かっこいいな。カノタツって。俺だからそのなんかな。落ちてたおもろいよなこれ入れ替えすぎた。そしたら神回です。いやーそんな感じかな。いやでも仲良く なろうという企画なんで仲良くなりたいとも思って呼んでくださったんですよね。じゃあまあ、いやちょっと目がちょっとやめてくれる。俺ら喋るとき目閉じろ。なんでですか。なんでこの状態で喋んないですね。その状態その状態で怖いな。目閉じてたら。トリオやったらさ、ちなみにそのリーダー的な人は誰？確かにね。リーダー。ネタ書いてるのはこの子なんですけど。涼次くん。はい、はい、なんですけど、うん、リーダーってなると。でも俺らもトリオやったから意見が割れることがあるね。時とかにそうどうやって決めてるんかなっていう。あ、なんかそうですね。その絶対喧嘩にはなるんですけど、その時絶対なんですね。でもどれかの2、1の組み合わせです。ああ、なるほど、ね。こうなのか、こうなのかみたいな、そのどれか。どれかが2、1だったね。ですね。なんで、誰の意見が通りやすいとかもない。じゃあもう、最強に絶妙なバランスなんや。パワーバランスはもう完全に完璧なんやな。一生みたいな感じ。まあでも多分、ちょっと後輩だから、ちょっと気使ってるみたいなところはあるよね。いいよ、今なんか不満とかあったら言って。そうね。ないかも。なんか、普通に。ちゃんとしてほしい、人としてどういうところがちゃんとしてないの？怖いし怖いんや、知らぬの怖いの？なんか変なことで喧嘩してる、なんかポケモン GO やるやらないみたいなので喧嘩とかするからなんかそういうのはやめてほしいなと思います。でもそういうのがなければ別に今不満はない、いや怖い、唯一のポイントが喧嘩だと。そうなんや。そのお二人とかでも喧嘩をまだされたりとかしますか？喧嘩ってか、まあ、喧嘩はない。そのちゃんとその注意とかはあるけど、これはダメだよこれはっていうのはあるけど、言ってももうそのなんかもう俺らは20年ぐらいしか、そうもう小1から一緒やから喧嘩になる。今でも一緒に遊ばれたいとかってあるんですか？あるある。普通にプライベートでってことですか？とか、まあ、ゲームとかゲームしたりとか、映画見てる時間あったりとか。食い入れですね。そうとか、この間卓球したし、2人で。めちゃ羨ましいっすね。死にたいよ。死にたいよ。ほんで行っといて3人で。絶対やだ。まあ、いいバランスかもな、確かにな。トリオはこうあるべきかも。だから仲良すぎると、トリオってなんか俺どっかで日々入った時にもろい。2-1 なんかね、まあ、確かに見えちゃうけど、なんかこのパイソンお互いそう、まあ俺らもそうやし、うん、お互いそのなんかちょっといがみ合ってるぐらいがちょうどいいんかもしれない。トリオ、確かにね、いいですよ、いいトリオです。いいトリオですね。仲良くなれたらどうでしょう。これ俺な1時間ぐらいあったら、確かに1時間ぐらいないとちょっとな、一回公園とか遊びに行きたいですもんね。おい、何やお前。これと2人で組むってなった時に怖くなっちゃう。怖い、ぐんぐん来るんですごい怖いわ。知らんが怖い怖いね。うん、ということで仲良くなれたと思ったらいいな。怖いねん、ボソッと。お前はそのちゃんと家とか遊びに行きなさい、白髪の。家ないやろ、こいつ。ぜひ。いや、おい。怖ちゃんと。仲良くなれへんかった。難しい、はい。心配した。もうじゃあ告知とかありますか？はい。あ、なん
27日12月の20、あ、12月5月の5月5月の27日にピュータさんのライブに呼んでいただいて、日本ネタライブ、俺らも一緒に出るやつ、あ、はい、それあ、俺らも一緒、そうです、そうなんてライブか忘れました、ね、ピュート新ネタライブね、あ、はい、それお願いします、ぜひ来てください、で僕らもですね、この動画が上がってる夜に、はい、60分でネタ20本やるライブ、やけくそっていうのがありますので、はい、ぜひ来てください、はい、普通のことみたいに言ってるけど意味わからんことやってる、計算上とか3分ネタだったら理論上可能、いや転換とかなしならね、なしなら対象もね、今まあノリで提出したけどできるわけない、できるわけない、なんとかやってみたいと思います、はい、ということで神保町先輩後輩トーク、そろそろお別れの時間となりました、はい、こちらの YouTube チャンネル登録まだの方ぜひお願いします、お願いします、グッドボタンコメントもたくさんお待ちしております、はい、ということで本日は以上、ありがとうございました、ありがとうございました。